今回は白ミル貝のお作りです。新鮮な白ミル貝はコリコリした食感の後に来る甘みが貝好きにはたまりません。これはうまいで。ミル貝は身が貝殻に入りきらない貝なので、身の方からナイフを貝殻に沿って2つある貝柱を外します。反対側も外して身を取り出します。肝の部分を取ります。エラの部分を取れば一応食べれるようですが、あまり美味しくないので使いません。本ミル貝の時はここにも身があるので食べます。お湯に少し塩を入れて水管の先からつけていって、皮にだけ火を通したらすぐ氷水で冷やします。だいたい5秒ぐらいです。そうすると簡単に皮だけ剥けます。紐と水管に分けます。水管を2つある管を開くように切り込みを入れます。紐は食感が悪いのでブヨブヨしたところは取ってしまいます。水管の黒い硬いところは切り落とします。このぬめりをよく洗います。きれいなたわしで磨くとぬめりが取れやすいです。紐は適当な大きさに切って軽く塩をして炙ります。身の方は切り込みを入れてへぎ作りにします。新鮮なものは叩いて身を締めます。貝殻に盛り付けて、白ミル貝のお作り完成です。